どうもー、ベルです。今回はグランドマフィアの戦闘攻略ということで、AXE 対 FGF のレポート解説をやっていこうかなと思います。前回の動画で FGF とのバトルのレポート解説やっていったんですけど、まだまだ解説したいレポートがもう山ほどあるので、第2弾ということで、今回やっていこうかなと思います。では、前置きはこれくらいにしておいて、早速やっていこうと思うんですけども、まずは、こちらのレポートですね。785、飽きたわという方も多いと思うんですけど、相も変わらず、私は785ですね。で、これ、あえて私はギャングアサルトにしてました。で、結果的には、少しは意味あったものの、あんまり、意味はなかったんですけど、なんでこれ、私がギャングスクエアではなくて、ギャングアサルトにしていたか。これって皆さんわかりますか？相手が、ギャング単種で、来た以上、バイカースクエア、もしくはバイカーアサルトに、変更すべきだったんですけど、これは間に合ってないだけですね。なので、相手の編成を見て変更する前の、待機状態ですね。その時の編成がギャングアサルトというイメージです。で、これ結論から申し上げると、私、相手がギャングアサルトのシューター単種を撃ってくると思ってたんですよ。で、この相手がギャングアサルト編成を使ってくるだろうっていうのが重要なポイントで、ギャングアサルト。すなわち、シューターを横端2列に配置する編成ですね。で、これを普通のギャングスクエアで受けちゃうと、自分のギャングが半分倒されちゃったら、バイカーで相手の攻撃を受けなきゃいけなくなるんですよ。で、ただ、ギャングアサルトだったら、自分のギャングが全部倒されるまで、ギャングで相手のすべての攻撃を受けていけるので、ギャングアサルトを使ってた感じですね。ただ、これ、相手が横一列にシューターが配置される編成。シュータースクエアとかですね。で、そちらを使った場合には、ギャングスクエアだと、すべて、攻撃をギャングで受けることができて、逆にアサルトだと半分しか受けれないんですよ。なので、この問題って、アサルトが優れてるっていうよりかは、相手が横端2列の配置を使うと予想するんだったら、ギャングアサルト。で、そうじゃないんだったら、ギャングスケアというように、使い分けるのが良いのかなと思います。今回は、結果的に相手がギャング単種を打ってきたので、バフ差もあったので、問題なく勝った感じなんですけど、まずこのレポートの被害者を少し覚えていただきたくて、次のレポート、見ていきたいんですけども、こちら、さっきより被害の差が広がってます。で、私は同じ構成で、相手はシューター単種ですね。で、これ、編成じゃんけんは勝ってるんですけど、結果的に勝った意味がなくなったレポートになるんですけども、まず、シューター単種って、785で受けた時に、こんな感じで、ステータスに差がある場合には、ギャングが半分倒されるより前に、相手をもう倒しちゃうことがあるんですよね。なので、相手とのステータスの差を考えていって、785側のギャングを半分倒せる自信がないのであれば、シューター単種は使うべきではありません。785側は、ギャングとシューターがある程度いるので、シューターに対する打点って、もう十分確保してるんですよ。あくまで、相手のバイカーまで、攻撃を通すというのが、シューター単種側の、勝ち筋であるというのは、シューター単種を使う上で、
理解しておくべきことなのかなと思います。で、このレポートだと、相手はギャングスクエア。で、すなわち、シューターが横一列に配置される編成を使っているので、仮に私のギャングが半分倒されてしまっても、私はギャングスクエアを使っているわけなので、ギャングが全滅するまでは、こちらのバイカーに攻撃が当たることはありません。なので、この編成じゃんけん的には私が勝った感じですね。本当スクエアとアサルトのもう使い分けについてもう聞かれることめちゃめちゃあるんですけど、もう本当に、もうケースバイケースで、もう相手とのもうじゃんけんだったり、単勝を打つときに、横端に配置するのか、横一列に配置するのか。その差だけなので基本的には。アサルトを使ったから、じゃあなんかもう不思議な効果で舞台が強くなるとか。もうそういうのは一切ありませんし、じゃあかといって別にスクエアの方が優れてるとか、アサルトの方が絶対的に優れてるとか。もうそういうのは本当にないので、もうあくまで隊員の配置位置が異なるというところをご認識いただければと思います。では、次のレポートを見ていこうと思うんですけども、こちらのレポートですね。これ、私がもう朝寝ぼけまくった懺悔になるんですけど、これ、勝ってはいますよね。ただ、詳細を見ていきましょう。なんかこれ、おかしくないですか424のシューター受けにシューター端子を当ててるので、本来だったら相手は大損害なんですよ。なのに、ほぼ、損害が変わらない。じゃあこれ、なんでこんなことが起こったかっていうと、装備とスキルの切り替え、忘れてるんですよね。私がもう、起床して、もうすぐラリーして、この、いつもの農民セットで、ラリーを打っちゃってました。なので、普段より、もう 350% くらい攻撃は下がってます。もう本当に致命的なミスです。なので、もう相手より、もうかなり、バフが低い状態になるんですけど、それでも、424側の、シューター受けに、もうシューター端子を当てちゃえば、バフ差あっても勝てるんですよ。なので、格下を相手取る場合でも、ちゃんと424の倒し方を相手が知ってる場合には、424のシューター受けはしないで、別の編成を使っていただくのが良いのかなと思います。で、このレポート、実はこれだけじゃなくて、本来は、シューター端子でこれ攻撃してるわけなので、即解散してミックス構成に変えなきゃいけないんですけど、寝ぼけている人間の頭の回転というものは恐ろしいもので、ギャングでの短期を当てられて倒されました。本当に素直に私のミスですね。もう今一度大きな声で言います。頭回った状態で戦いましょう。で、本当に、これだけ150万人いて、相手が47万人だとしても、結局もう全部弱点疲れちゃってる以上、相手から受けるダメージは2倍だし、こっちが与えるダメージっていうのも 0.5 倍なので、正確に言うと、相手が与えるダメージっていうのは相性バフが乗ってくるので、2.25 倍か、2.3 倍になると思うんですけど、もうこれ仮に、シューター端子で、じゃ240万いても、これ2発食らったら落ちるんで、本当に端子で入った場合には、もう必ず、すぐ解散していただいて、ミックス構成に切り替えていただくのが、もう良いのかなと思います。では、最後のレポート。で、こちらのレポートですね。で、まず、前提として、こちらはタワーブリッジ。チェックポイントでの戦いですね。
で、相手は州長別荘を星5にしてます。で、私は未所持なので、集結人数に20万人の差があります。もうきついです、これ。もうちゃんとしっかりきついです、これ。で、相手は、442みたいな構成ですね。で、同じ兵数で、もうこの割合だったら、私はもうシューターが一番強いんで、もう何も考えずに、シューター単種撃つんですけど、ただ、集結人数に20万人の差があるので、それはちょっと厳しくて。で、かといって、リーダーを僕ずっとシャドブレだったんで、他のに切り替えちゃうと、絶対こいつ、シューター単種撃たないなって思われて、編成変えられちゃうんで、あえて、これは相手の編成を固定するために、リーダーをシャドブレにしてます。で、結論なんですけど、結論というか、あれですね。相手が442を使ってるわけなので、442を倒す構成って505じゃないですか。ただ、私が今回の集長で、一番反省したのが、505用のスーパーセットを作ってなくて、装備セットすら作ってなくて。で、あと、私の、装備のバフ傾向的にも、505用の装備。ギャングバイカーのやつですね。それを、一個もない状態なので、ちょっともうギャングに、アクセサリー的にも、ステータスを寄せざるを得なくて。で、そうなると、ワンチャン相手が、バイカー受けをしてこないことを願いつつ、ギャングを多くしちゃったんですけど、結果的には勝ったけど、失敗ですね、これ。こちら見ていただければわかると思うんですけど、ギャングが2倍いるんですよ。僕の、バイカーより、僕の兵士ですね。僕の兵士の中で、ギャングがバイカーの2倍多い状態なんですよ。なのに、バイカーのキル数とギャングのキル数がほぼ変わんないんですよ。なんで、これどう見ても、じゃあこのギャングの分を、ある程度、50万でもバイカーにちゃんと持ってって、綺麗にもう505打っとけば、これ、めちゃめちゃ大差で勝てたんですよね。ただ、こんな、不完全なギャングバイカーの構成であっても、44に倒せるので、攻め側は、シューター端子だけではなくて、ギャングバイカーも、適切に使いこなすことで、良い攻めが行っていけるのかなと思います。でもほんとこれ、この特に、ギャングバイカーに関しては、ちゃんと2種で使っていくっていうのが結構大事で、じゃあこの相手の構成に対して、もちろん、集結加速バンバン打てば別ですけど、じゃあバイカー端子打ちましたってなっても、シューター受けに変更されちゃったら、もうめちゃめちゃ負けるので。で、これ、ちょっとステータス的にすごい微妙なとこなんですけど、これをじゃあギャング端子で打ちましたってなっても、ある程度、兵数に差がある状態で、バイカー受けされると、それはそれできついんですよね。でこういう時は本当に、単種っていう選択肢を使わずに、2種を使っていただくのが良いのかなと思います。はい。ということで、今回のレポート解説は以上になるんですけども、いかがでしたでしょうか？狙い通り、決まったレポート、やらかしたレポート、あえてどちらも、ご紹介してるんですけど、やっぱり、事前にちゃんと検証していったり、セット、準備しているものっていうのは成功しやすくて、実際での戦いでの立ち回りも非常に大事なんですけど、レポートを見直したりして、次につなげていくのも同じくらい重要かなと思いますので、ぜひ今回の動画が参考になれば嬉しいなと思います。では、今回の動画はこの辺りで締めたいなと思います。最後までご視聴いただきありがとうございました。次回はリーダースキルと集長スキルの解説を挟んで、
また、レポート解説をやっていこうと思ってますので、ぜひそちらもご視聴いただけると嬉しいなと思います。では、バイバーイ。